目の前に人の気配がした。お友達のところに行きたければ負けないで、自分に。よくここまで来たね。頑張ったね。目の前に小さな女の子が立っていた。優しい声でゆっくり近づいてきて、ぎゅっと私の頭を抱えるように抱きしめてくれた。よしよし、大丈夫。会わせてあげるよ。言うことを聞く？もう、幽霊でも何でもいい。誰か、聖子を、助けて。いい子、いい子、いい子、いい子。大丈夫。辛い記憶は、その方が面白いから。子が抱っこの腕で近寄ってくる。私は駆け寄って一も二もなく抱きしめた。温かい生きている聖子を、柔らかいいい香りの聖子を。あっちにね、畳の敷いてある部屋があるんだ。ちょっと休憩できそうだよ。うん、じゃあそこで少し休もうか。用務員室、あ、さっきここ扉が開かなかったとこだよね。
そうだっけ。なんかね、さっき私気絶してたのかな。気がついたらこの中に寝かされていたの。幽霊か何かが助けてくれてるのかな。え、やめてよ。幽霊と言ったって優しい幽霊もいるってさっき言ってたじゃん、人玉が。聖子は余裕で扉を開いて用務員室の中に入っていく。ここに飛ばされてきた当初、人玉を見て怯えきっていたことは思えない。なんか聖子、さっきまでよりも強くなってない？気持ちいい。ん？ナオミがいてくれるもの、なんか怖いものなんかないって感じ。もう気をつけてよ。用務員室の中は明かりはつかなかったけど、常に校舎のきしみが反響して嫌な音を立て続けている外の通路よりは落ち着けた。私たちは畳に腰を下ろすと、しばらく無言で並んで座っていた。なんだか何を話せばいいのかわからなかったんだ。無事でよかったよ、聖子。ナオミも足首どう？まだ辛い？さっきすごく痛くなったような気がするんだけど、今全然平気だよ。よかった。聖子、おまじないの切れ端は見つかった？ないの。どっかで落としたのかな。この学校の中じゃ探すの難しいかな。うん、困ったね。じゃあ帰ったらさ、委員長に頼んでもう一回おまじないみんなでやろうよ。うん、そうだね。落ち着くと部屋を出るのが嫌になる。校舎の探索に戻りたくない。私たちはそのまま結構長い時間ここでおしゃべりを続けた。クラスのみんなのこと、文化祭のこと、昨夜のお泊まり会のこと話しながら、私はふと聖子の視線が気になった。だよね、ほんと。聖子、どうしたの？は？なんでもない。暗くてよく見えないけれど、聖子がなんか変。顔、赤い？ナオミ？ん？勇気出して言うね。あのね。うん。あの。真剣な表情になぜかこっちまで緊張する。何？やっぱいいや。何それ、気になるじゃん、言ってよ。笑わない？うん、嫌なら笑わない。私、本気なんだ。ドキッとした。ここで初めて。私はどこまで鈍感なのだろう。ここって何が起こるかわからないから、ちゃんと伝えておきたいの。うん。聖子の視線がまた私の唇に注がれている。待って、
これって…あのね、キスして。え？したいの。なんで？好きだから。友達としてでしょ。聖子は黙って首をブンブンと横に振る。頭が真っ白になる。これって告白？男子にもされたことないのに。聖子は耐えきれないって様子でうつむいて黙ってしまった。よく見えないけど、きっと顔を耳まで真っ赤にしてブルブルと震えていたと思う。本気なの？結婚したいくらい。チューもしたい、ハグもしたい。こんなに小さくて震えた聖子の声、初めて聞いた。え？私は気がつくと理由のわからない涙を流していた。あの聖子、ごめん。私私は一人で用務員室を飛び出してきてしまった。涙の理由は自分でも理解できなかった。怖かったような、嬉しかったような、友達がいなくなったような。落ち着こう。友達だった聖子もいなくなったわけじゃない。恋に関してはどうあれ、ありがとうって言うべきだし。聖子、私がこんな反応じゃ今きっと後悔してる。戻ってフォローしてあげよう。突然すぐ近くで水のこぼれる音が聞こえてきた。蛇口をゆるくひねったように、勢いはないけれど、でも止めどなく水が落ち続けて床に弾けている音。どこから聞こえてくるんだろう。辺りを見回した時、私はある違和感を感じた。近い、あまりに近い。え、嘘。私はふと足元を見て息を呑んだ。私の太ももを伝い、黒い液体が床に溜まっていた。それはまだ止まらず、びちゃびちゃと流れ続けている。やだ、え、何これ、やだ。慌てて指ですくってみた。血ではない、タールのような黒くサラサラした液体のようなもの。よく見るとうっすら光っている。なんでこんなのが私の体から出てるの。手についた黒い液体をスカートになすりつけ、腰を抜かしたように後ずさりした私は、足がもつれてそのまま床に尻餅をついた。
頭を抱えてひたすら叫んだ。